はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒の雪だるまの魔法についてですね。作詞は高橋さん、作曲は大森さんとなっていますね。私はこの歌また知らなかったんですが、こんな雪の歌があったんですね。そして今回のこの詩、溶けてなくなってしまうようなところもあって、ちょっと悲しいような詩もありましたよね。でもこれを雄一郎お兄さんとマヤお姉さんが歌ってくれて、とても良かったですよね。はい、今日はお母さんと一緒の雪だるまの魔法についてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。